知らぬい流人 Let's have fun. ご覧あれ。PG. PG. PG. PG.うーん。ややこさんこんばんは。あれ間違えた。あ、そうです。さよなら。うん。やってみますか。挑戦者現る。あ、ミカドさんフォローありがとうございます。あれいつものミカドさんか違うよな、これ。ID が。あれこんばんは。あれさて、2日ぶりの画廊伝説。まあちょっと寝てしまったりとかいろいろあってあー、ミカドさんちゃんこんばんは。旅行から帰ってきました。なんか楽しそうな修学旅行してましたね。そういうなんか仲間との年一の集まりみたいなの羨ましい。まあこれどっちでもいいんだよな。ネタがでかいのはこっちなんだけど行ってみよう。いや、画廊も2日ぶりっす。残念ながら画廊も2日ぶりです。今日はちょっと赤狼なしで画廊をやりたい。画廊を堪能したい。あたしはね。あー、ガードする偉すぎか。話警戒して。酒とくのいちとバニーを愛する配信
いやバニーは愛してないすいません、酒とくのいちは愛してます。 Two. Get ready. Fight. SPG. 必殺しのぎ風車崩しそれやマジかよ。あ、もったいない。それね確定ねえんだよな。いろいろ調べたけど。ミリーもう観念しなさい。 Round one. Get ready. Fight. SPG. あ、すごい。痛すぎ。あ、届かないなこれ。知ってた。あ、危ねえ。ソーリー。許さなきゃ。マリーさんも立ったけどな今俺。 Wins. Round two. Get ready. Fight. SPG. ガリオスガリオスやっとそれうわもったいな。必殺しのぎからのねじ込んでいく。ねじ込み式だからあの近距離体系。ソーリー。うわーマジか。マジガリオスガリオス投げよう。誘って必殺しのいやーどさんこんばんは。そう2日やってないからねガローじゃないんですよ。まあでも多分今日ガローになるまでやります。ミリーもう観念しなさい。その煽りは僕には効かない。なぜならば実力があるから。 SPG. 耐久配信ですね。まあなっとこうかなみたいな。 SPG. かっけえ。誰だと思ってんすか俺を。 Here comes a new challenger. いやだってヤリマンはガロ達成したらすぐに達成そう。そうっすかね。どうなんだろうわかんない。その肌感でちょっとどうなのかなっていうわかんないから使える時間の問題。まあ言ったらな夜のね8時ぐらいからしかゲームやらないから。 Fight. SPG. ガリオスガリオスソーリー大宮の面白いおじさん間違いではない。ソーリー。これじゃない。えらっ。 SPG. ええ避けてみなさい。ガリオスガリオ Wins. 空対空レベブローが強すぎる。 Get ready. Fight. SPG. ソーリー。それはごめんなさい。許さないから。ガリオスガリオスソーリー。届かねえか。もったいな。見逃してる。うわまだまだまあこれはいいでしょ。
話しますよ。子供たちのために。そういえばそのマスクの Round 1. Get まあでも久々にやっぱ画廊やるとおもろいっすね。ごめん。避けてみなさい。ごめん。よいしょ。えらい。ダメ。ノーゲージで大トロ食って腹壊した。いや、あれ大トロじゃないのよ。あれ赤身なんですよ。めちゃくちゃうまくて、あの赤身がやばかったマジ。あ、いた。なんかね、やばかった。あんな赤身食ったことないレベルでうまかったっす。ファック、ごめん。わあ、そっちのクラゲの方が強い。ソリー。あ、かっこいい。何それ。話していいですか。いや、そんな高くないと思いますけどね。そんなでもないけどマジでうまかったっす。もうなんか結構厚みがあるその赤身で、厚みあるんだけど、もう口の中に入れた瞬間になくなるんですよ。なんか手品かなんかかなと思った。それぐらいうまかった。なんか最初、マグロのなんか食べ比べ5種盛りみたいなやつを頼んだんですけど、その中にその赤身が入ってて2切れ。それ食って、いやこれ赤身やばくないっすかみたいな、やばいだろってなって、で赤身を別に注文して、うますぎたマジで。幻は食べてないっす。マジうまかった。Round 1. Get ready. Fight. SPG. ごめん。見てるね。誰に向かってレブブローを飛んじゃい。ギリギリ足りない。飛ばれなければ大丈夫。もう少し A もん食いな、頻度増やせ。いやーちょっとダメっすね。でも今日体重測ったら、50.7 キロだったんで、200g ぐらいいつもの感じでオーバーしてたぐらいですね。あかんえら。まあいいでしょ。今撃ったぞ俺レブブロ。まあしょうがない。ちゃんと反応できてるから大丈夫。飛んでるよこれ。ハイパーミスった。話さないで。慎重に行こう。うわーガキャン。えらーいそのバックステ。
その加減偉い。負けて男忍びハイパーからの切り返しがめちゃめちゃ難しかった。 Get ready. Fight. まあ男忍びですからね。男っすからね。ソリ男忍び出すか。暴れるね。危ねダメージを取っていく。俺が悪い。でもオーバーヒート打撃による。ダメ。男とは何ぞや。マリンちゃんこんばんは。400字以上で X に投稿できますか。理解できますか。男。どういうこと。どういうこと。暴れるね。あ、偉いけどそれ多分ね結構難しいよ。そう。わあごめん。まあいいでしょ。まあいい。Final round. Get ready. Fight. SPG. 暴れるか。おとなしくしてもらおう。さあどうしよう。どうかまあいいでしょ。暴れてる。信念のある男って素敵だと思うわ。Round 1. Get ready. Fight. 飛ぶ。投げる。暴れない。当選者現る。フォローありがとうございます。Thank you for following。話さない。話さない。シュワルツロンド。シュワルツパンタ。シュワルツフレイ。おとなしくしてもらおう。まだある。シュワルツロンド。レブブローガード。あ、金や隔離。あ、マジっすか。オッケー。Round 2. Get ready. Fight. SPG. 一旦スカシゲダンちょっと見せていく。間違えちゃった。まあいいでしょ。うわー大丈夫。シュワルツロンド。でそれ残らないっすねこれは。ワンチャンスあるこれ。ミスってくれた。 Final round. Get ready.
楽しませまあてまあいいでしシュワルツロンドょ上がりすぎてるなこシュワルツロンドどうかなシュワルツロンドれいいでしょこれはどうかな許さないからシュワルツフレイ踊れマジで今のごめん。それは俺が悪い。土手だね。貸しまし結局カインのしゃがみ C とこっちの遠距離 C が相性が悪すぎて振りにくいから、やっぱ土手を振っていくしかないか、まあちょっと下がり気味でしゃがし振らせて近距離遠距離 D で差し返しとか、まあそのパターンだね。足引きがまああと男忍び、男忍び使っていくわ。もうちょっとはい、とか前に来るとこに男忍びが置いてあれば結構いい。結構だってこれ結構だよね。ごまかしだけど 23% とか1回通れば乱行は草先駆け男鉢近距離 C ヒットから土手行ってそこからコンボってなると弱いんですかね。弱いですね。土手で終わりっすね。まあ C っていうのはレブブローがつながるぐらい弱いですね。男忍び鉢塾、男忍び出している。やべ 83%。 ちょっとここはお茶を濁していきたいと見せかけて飛んでいく。えらゲージしっかり溜まったな。まあいいでしょ。おえそこでパンシングすげえ怖いよ。黄金のつま先やんもうそれは。ソリこれは読んだ。ジョーの弟子だって言うからもっと暑苦しい子かと思う。まあでもなんか多分これポイントの増減の関係でランクは上がりやすくなってんだろうな普通に。じゃないとてかランクをそもそも上がりやすいように設計しないとそのレート戦が機能しなくなるから。要はそのレジェンダリーウルフとかその画廊とかそこら辺に行きやすいような環境にしないとダメなんだよね。対話テイクいた。うわもったいない。
何それ。もったいね。空からタイガー来た。やったね。ごめん。なさい。必殺。やってる。男忍びってことこれつまり。400ポイント必要。まあまあでもマリーさんだったらいけるでしょ。えらい。安くなった。打っていく。玉抜けはないんだよね。まあ別にそれはいいけどね。バンテージ紫にそういう絵師したみたい。やめれ。ネオンさんこんばんは。愚痴らせてください。どうぞ。何でしょうか。どんどん愚痴ってください。あはなるほど。あもったいね。優しくいく男ってことはこっちも男忍びを見せる準備ができてるってこと。つまりまあ一緒。あ痛いね。これは痛い。うわーごめん。あいろいろもったいない。やってる。男忍びダイヤ5のテリーな D さんに当たったのがいた。5オンコントローラー使えなくなった。悔しい。どういうことそれ。なんで認証切れじゃないけど切れたってこと。試合中にコントローラー使えなくなって負けた。それ地獄じゃないですか。なんで今までそういうことあったんですか。ノー試合とかで。男忍び破れる。男絞りあごめん安い。オーマイガー。あ打っていく。男絞り断線不良コネクタがいった。男絞りルリネこんばんは。男絞り出ない。ちょっと待って有利だった。使おうか。男忍びゲージを使っていく。たまには違う置きでも見せていく。オーマイガー。バカバカ。そこ男忍びいらない。おモーさんこんばんは。
ハリケーンパー、はい。ジョー面白い。リードされるとは言えない。あー、てかね、ジョーはね、リーチが短いっすよね、やっぱね。玉抜けとかもないし、長飛で。ハリケーンパーとかも結構いい性能してるんだけどな。ソリ。まあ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 いい。なるほど。勝手がない。空からそれレンガ。裏。それはないよ。82%。スラッシュキック、タイガーキック。男鉢の人、男ムササミ乱発するから一瞬、あ、する。そう。男忍び不発と男絞り。すべてが男。いやー、男忍びちょっとね、まだね、できてないんだよね、ちゃんと。まだ体得できてない、男忍びを。自分のものにできてない。男絞りになるぞ。俺言ってないけどな。クリップありがとうございますね、山内さん。男絞りって言った？嫌なんだけど、その絞りは。臭そう。いった。クリップは勝負。あ、そうっすか。そういう風に聞こえただけじゃなくて、空耳アワー的な感じ。違います？スラッシュキックに玉無敵つけて通常の反対に一律前方に位判定を交代させて確約。いや、そんなことは誰も言ってないです。工夫。カインがマジできつい。ジョーデってことじゃないか。テリーか。テリー以外使わないもんな、ルリネーは。男忍び？男鉢が当たっていく。男忍び？間違えた。男忍びちょっと破れた。パワーチャージに2回出すと思う。男忍びじゃいい。男忍びごめん演歌みたい。記憶なくなるときさ、絶対言ってる。明らか言ってる。オッケー。届く。
あはまあまあまあまやったらあいいですか。Win. Final round. Get ready. Fight. わはんまあまあいいでしょう。うまい。離さないと思うじゃん。離すんです。SP じゃなくなるよ。ダメ。ゲータ見せてくれた。91%。うわっシュー全部出してよちょっとそこ。あよし。いや画廊までやります。とりあえずとまあすぐ多分画廊になります。何度も受けてきたんだ。Round 1. Get ready. Fight. 画廊到達機体違和感あった D さん6。あそうそうですそうです。それはまあ到達はするでしょ普通にやってればこの感じ。到達しないはずはないし。男忍び結構出しどころ難しいよこれ。あー拾える。あはわけん。ワンテンポいたわ。痛すぎじゃないそれ。男忍び男忍びそりゃそう。いやちょっと目指しちゃおうかなこれ。アイドル目指しちゃおうかな。オーマイガッツガナッチ使ってる空中ブローが弱すぎて草。あ下に参りますってやつだよ。2回やった私こそ男。やった方がいいでしょだってポイントうまいからさ。それはそうっすよ。ダメだったか。いた。くらない。SPG 飛ばないかな。飛んだ。ありがとう。でかすぎ今の。
男だからアイドルになれない。ロッキュー。そろそろスピーチ原稿を考え。男忍びちょっと出しどころむずい。もったいね。あ、打つね。痛すぎなんだけど投げが2よと技。まあまあいいじゃん。ゲージを使ってくれたということで。この置き手が強いんだ。ごめん、もう最悪。まだまだ殺せたのよ。パワーゲーザー怖い。危ねえ。うわ痛すぎ。激痛なんだけど。いやー、それって今ジャストできない高さ。悔しさをバネに強くなるもんさ。怪しいな今の。ジャスト仕込んでたんだけどな、ちゃんとな。SPG。いやでも前をさ、ある程度まあとりあえず一定のポイントまで上げたらちょっとサブキャラでランクやりたいな。ちなみに考えてるのはスマートグリフォン。そう、何使う B か。スマートグリフォン B よ。スマグリでランク回してみたいな。グリフォンは男とは言わない。シャオハイ強いのかホタルが強いのか全く分からなかった。いやどっちもだと思います。グリフォンは男でしょえら。それはそうだね。男なんだけどそれ。キャラは女である。
その通り。取れるときにダメージを取っていく。あ、やっす、バカバカバカ。もったいねえな。あ、間違えた。オーマイガード。かわいそうなんだけど俺今絶対にそれ食らったと思ったんだけどかわいそう嘘でしょ。そんなことあんの。かわいそうなんだが。悲しみっすね。オーマイファッキンガードジーザス。えらい。なんてこったい。鳥で応援したくなる。俺のことも応援して。なんか届かねえ。オーマイガード。えら。かっこいい。わあ、えら。優遇したくなる。男絞りしたら応援する。とりあえず飛ばしてえなこれ。冷たくいくよ。アイスエイジだから俺は。それはよくない。うわー、それ食らってまうか。残る。飛んだら確定。あ、でもグリフン戦もまあ男忍びなくはないけど B と相性が悪そうだな。まあでもスマートグリフォンは使ってみたいかな、ランクでね。ジョーか。
ったいね。避けてみなさい。うわマジかよ。あもったいない。オッケー大丈夫。空中くらいになるわ。空中くらいでつま先音がめなしかと思いきや、ハリケーンやっぱ意外とうざいんだよな。結構プリチャ系なんだよ。Oh my god。 なるほど。ダブルキック。あごめん。ハリケーンやっぱいい性能してるね。でもね面白いよな。ごめん。ガードもしたくねえ今。ごめん。安かった。やったわね。話すよね。やるじゃねやっと。やっと。ガロス。ガロス。ガロス。やべえミスった俺。対戦相手のレブゲージ貯めやすい。まあそういうまあ連携をゲージ使って組んでるからって感じですかね。まあリスキーっすよその分。男しの指入れたり。そらはレンガなんですよ。やるじゃん。ティアソリーメンファック。小ジャンプから打たんとダメだな。オーマイガー。空中になってね。こういうひどいことするからね。ハリケーンアッパーはもう見切ったわよ。ひどいよね今のプレーは。男忍び英語でなんていう。スーパークレイジーマン B ほんとひどい謝罪して、この度は、レブムササビ空振り目の前空振りからの、地上レブブローを、
ぶっ放してしまい大変申し訳ございませんでした。いや手出したくなるじゃんあれは。直訳しすぎマン忍者スーパークレイジーマン B ダメダメかな。いや今日なんか首の筋なんか見違えじゃないけどさ、すげえ痛いんだけど、なんだこれ。マンビー、まあちょっと卑猥ですけどね、発音イントネーション大事ですよ。男忍び危ねえ。マジでまだスーパーマン B とかのじゃあそれにします。何でもいいんですけど決まってないからさ。ごめん通常くらいか。ソーリーメン。危ねえ。それちょっと指導によりけりで危なかったよ。あなたを見るとなんとなく昔の自分を思い出すの。こういうね連携も組んでいかないといけないよね。動きにキレある。本当ですか。たまたまそういう風に見えてしまったりとかしてる説はないですかね。そんなつもりはあまりないんですけど、実感というか自覚というか。わお負けない。負けない。大体出したんだけどな。負けない。これね出し方がちょっとダメージ変わるんだよね。偉すぎかー。危ね。暴発のデメリットでかすぎるが全身無敵。対戦ジェニー、当て身の強く。わかるそれ。俺も結構やりますねまだに。それはそう偉い。危ね。SPG を飛ばしちゃおう。そしたらこれがやりたい放題になっちゃう。でか
確定じゃん。減らすぎかって。そこはやっぱあれだな、膝だな。やったわね。ああ任され。危ないって言ってるから覆面してるけど組長危ない危ない危ないってどういうことですかそれ。組長避けてみなさい。うわーカウンター出ました。うわバカだれありがとう。セイアウェイ。デジ使わないで倒し。オーマイガッツ。オーファック。負けない。ああそっち投げ抜けするかなと思ったけど、アクティブティポーンからのこれはあります。これがこうなってこう。ガッツ石松っすね。ああ疲れちガークラ連携マジ怖い。まあでもね、課題としてはガークラ連携を途中で食らわれた時にしっかりそこで、まあどこで食らわれても結局レブ花嵐を出せば、まあ画面端だったらコンボになるから、そこでうまく切り替えてコンボにしていかないといけないんですよね。あのレシピをそのままやるとコンボになんないから、そこがよろしくないところ。えらい。うわー飛び。あ、そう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 、そういうことです。そうです、そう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 、そういうことです、そういうこと。で確定したわ。許さないから。どんどんとこうですね。まあでも狙ってんならゲーザーだろうね。ソリやったわね。拾えない。いやー今の拾いたかった俺。 Wi-Fi 回線読んでも楽がなくなりました。最悪3でも再生。ああそうそうそう、なんかさっき Wi-Fi だったけど全然いけたっすね。ごめんそれ嘘。届かないのかーい。
男忍び打っていけ。必殺危ね危ね遅れて拾えなかった。今でも拾えた。カウンターだったから。許さないから必殺忍び勝ち。違う。これならどう？やっ必殺忍び勝ち。必殺忍び勝ち。男忍び、ガロス男忍び、まあもういいでしょ。やったね。はまれてしまった。うわ飛んでんのかあそこ。 Wi-Fi ウォリアー。男忍び打っていけよもっと。違う、そこ飛びもうちょっと近いけば引っかかるな。えらい、それはそう。許さないからバレたね。いや結構独特、そこで飛ぶんだっていうところでやっぱなんかね、なんとも言えないところで飛んでくる。うまいな飛び方は。これぐらいの距離なんだろうな。男忍びはもっと使っていこうかもって。さっきのカウンターヒットだったから拾いやすかったけど、通常ヒットの時もしっかり拾っていきたい。だわりかし強いと思うんだよな、冗談だけど。あ、それはしょうがない。飛びが読めなくて上からフルコンめちゃくちゃある。まあまあ本当にありますね。そうそうある。マジで強い。まあなんかあれですけどね、まあ読まれちゃったりとかするとよくないけど、ほらほら拾えてコンボいけるからね。マジいつだこれ。なんかしょうがない。ごめん。見とれ。ごめん、それはよくない。その距離だね。そこはだってカウンターヒットしてもリターンがない距離だから。助かったな。うぜえだろうな。ハリケーンアッパーの超か。ああ、それ返せる。ダメ、ごめん。必殺忍びだ。
90% なんだよね。ハイパー取るのが難しかったですか。ハイパー別に取る必要ないですけどね、これね、多分。ガード力有利だから、相手が。お前安い。ありがとう。はい。そこはやってないよ。いや結構ね、そう強いかもってか、バカになんないですよね。まあ出てましたね今ね。強いからね、ほんとちょっとバカにできないんだよ。GG。キャイン。いやー、男忍び破れたり。うわー、いってしゃがみしい短っ。まあまあ結構大事な気がしています。ケビンにもください。ケビンはないから結構きついですね。同台ぐらいしかないですね。ああ、男忍び破れる。いやでも頑張る。乙女忍び。ああ、今のいけるよ。おら男忍びじゃいい。でこれを今食らったことによって相手は嫌な気持ちになるから、この後多分普通の攻めが通りやすくなると思わせて男忍び。とはいえ男忍びのおかげでオーバーヒートしているぞ。それ差し込まれたらまずい。相打ちにならんかそれ。クールダウンしてありがとう。勝利は大事。ケビンはケビンは持たざるものっていうことですかね。嫌な気持ちになりますよね。そうでしょ。あ、待って、男忍び男忍び。ほら男忍び嫌がって飛んでるから。おお、それ繋がねえの。気づき。えらい。拾いづらそう。拾うか。ああ、これダメ。レベル3こんばんは。贅沢は言わないでロックにゼイルください。贅沢言い過ぎ。勝利はジェニーにもください。みんな欲しいもんだらけだな。サンタさんでもそれあげられないよ。えらい。
これ画面8だとさ4フレ出るんだよねゼーレシャインナックル中央だとさ遠距離 A で7フレなんだけどさ画面8だとさ4が出るから強いな。まだ食らってんのかい。ごめん。怒りを込めてシャインナックル。特に画面端の男忍びは強いんじゃないか。嫌がってはこの前方に飛んでくる小ジャンプとかにも引っかかりやすいし、自分で周りを調節しやすいからやっぱじゃあオーマイガー厳しい。それ厳しい厳しい厳しい。たまには打ってみる。読まれてる。やりすぎてるやりすぎてる。さすがにいくら体にいいものでも食べ過ぎたり摂取しすぎるのは体に毒だからダメだ。ダメなんだ。何事も適量ってもんがある。それごめん。あ、違う。あっけ安いな。よくないよ。まあまあまあいいでしょ。ああごめん。家系ラーメン食ったその足、マックで月見バーガー新作シェイクは適正量ですか。それはやりすぎです。食べ過ぎ。中央でもいけるのか。画面端の方がまあいいよな。でもなでもちょっとさあれ男忍びがまあ男忍びだか男鉢だかちょっとどっちか分かんないんだけど、それがさ相手の小ジャンプに引っかかった時のちょっと拾いのコンボがあれ最後影楼の前で締めらんなかったんだよね。ってことはってことどうしようかなってなってる。呼ばれてる。あ、それはそうは、マジか。すげえボタンを押してやがる。Are you going to the championship? あ、no。高さ足りないと拾えない。そう、高さが足りないと拾えない。で、すごいな。おばあちゃんに見える。スマート初めて。お、こんばんは、そうちゃんさん。スマートホタルなんかこの人ね中国の人なんだけどなんか前にも当たったことある気がするんだよ。確かにおばあちゃんっぽい。髪型が白いから100万ドルトラメ出る気ないで。だってどうやって出るのそれ。えごめん駒だけ匂います。違ったっす。忍術って指だいぶ減ったっすね。
Get ready. Fight. SPG. 負けるな。発揮者が強い。とにかくそれが強い。ソリー、一回ソリー。あー、ごめんなさい。ゲージがない。ソリー。いや、UM だろ、それ。S ホタル好きなさそうに見えて攻めるの難しくないですか？いや、結構そう、わかる。むずい。そうだよ、どんな華奢な体してるのにそんな減るわけねえんだよ。暴れてんだよな、すげえ。あ、それがね、スマートだと腹キャンで出るんだよね。あそこは暴れないよ。いや、もうなんか隙間あったらボタン押してるんだよ。タイミーなんだよな。隙間あったら絶対ボタン押してる。これはバイトルか、もしくはタイミー。ファック。それすごい。すごい。ここからマジレスの嵐で返していきたい。死んだ。ごめんなさーい。それはそうだよね。それそうだよ。もう2回見逃してるからそれは負けるよな。その地上でも来るの分かってたし、その後空中でも来るんだろうから、そこはジャンプ B じゃなくて空中投げを構えておかないとダメなのよ。パワフルだったな。勝ちたがり。いや、多分なんかミスってくれるかなと思って。結構ああいうさ、あんまり離されたことない技をガードした時の反撃ってミスりがちなんだよね。うわー、マジかよ。えら、95% だからね、ガードしたくないんだよ。うわ、ごめん。そうそう、地味に硬直が短い。手足心力。だ、えら。ね。やべえ、ジャンクで打った俺。安かった、助かる。なんで教えて。なんでソーリー。
絶対ダッシュ壊しが化けて勝利になってて発狂してると思 Get ready. Fight. う。もうやってないよーって。いや、男スラッシュね、先端だとね確定ないっぽいっすあれ。ハード。必殺忍び立ち。そうっすよね、マイナス2とかで確定ないんですよね、先端だと。偉い。まあ、安い。危ねえ。なんか通った。そう、危ねえ。あ、確定やそれは。ごめん。はい、ヘロー。Yeah, so close. ハリケーンアッパーはもSPG. グリフォンマスク。Round 1. Get ready. Fight. SPG. うまい。しっかり見てるな。許さない。そう、めっちゃ離れるんですよね。ACC がマジ強いんですよ。オーマイガッツ。うまい。バカ食らってる。あれ ACC がめっちゃ強くて、そっからの暴れ潰しで相当減らせられるし、その中断を止めるための小技めっちゃ強いんですよね。やっぱり届かないな。激アツ展開。激アツですけど死なねえかこれ。死なねえな。
オーマイガーとはいえまだやったわね。あります。なかなかやるじゃない。コンビネーションアタックマジバカになんないんですよね。ゲージ貯めれるしね、レベゲージ削れるから。飛んで嫌がらせ、いや嫌がらせじゃないですよ、普通に強いからやってるだけ。まあそうっすよね、困惑しますよね。あんまりこんなんやられないだろうかな。うまい、危ない。ガチで強いんですよ、コンビネーションが。ほんと強い。あー、いた食らっちまった。バカタレ、ごめんなさい。私の技のお味はどうだった？いや何が強いってあれ、要はグリフォンマスクの長飛のさ駒投げとかもさ、まあこっちプラス2だからさ、まあ確定しないし強いんだよね。でその中段に対して小技とかで止めれるんですけど、結局それに対してそれ読みでこっちが土手っていう技を出すとワイルドパニッシュしてコンボでブチ死ぬっていう、もう少しですね。これね弱気になった負けっす。ごめんなさい、偉すぎ。やってね、もうそれやってないよ。ごめん、一回よかったね。ソリー、お前そこまあそれ俺悪い、死んだね。一見かしましいだけ。うん。えらえ、なんでまあまあいいでしょう。よくねえなこれ。見せてくれた、助かった。
テレス、あ、まずい、それは。シュワルツロンドうん、あ、確か足りない。全力坂。いや、やりすぎた、それは。薄いな。あ、シュワルツロンド。我が理想のシュワルツフレイ踊れ。シュワルツロンド、シュワルツロンド。いやー、そこかぶるか偉いな。打たないかなって逆に思わない。まあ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 いいでしょう。もったいなかったけど、逆竹で、まあ、投げちゃおうってのもありだよな、リバサで。えら。シュワルツフレイ、シュワルツ、シュワルツフレイ、シュワルツ、シュワルツフレイ、シュワルツロンド。シュワルツロンド。いやー、早い。シュワルツロンド、シュワルツロン俺ゲージワンつらい。ド。しかし、避けてみなさい。飛べ。はい、飛べ。シュワルツロンド、シュワルツフレイ、燃え尽きるがいい。シュワルツロンド。男忍びの出番ですよね。え、まあ、うまいなー、くぐり。シュワルツロンド。シュワルツフレイ、まあちょっと2ラウンド目ちゃんと取り切れてない俺が悪いな。一見かしましいだけかと思ったが、動きどんどんいく。ジョー多いね、意外と。ごめん。レガシー。タイガーキック。やらかしたね、これ完全に。やらかし課長戦だった今。スライディング。タワーキック。投げに行く。うえー、すごいね。うわ、もったいない、ごめん。
飛びます。えらとはいえ小技指導。えらい。課長生やってる。かげろうの前打ったんだけど。That bear is wearing a gi. Gi. What does it mean? Gi. もったいね。打ってくるね。そう、ゆい、ごめん。ごめん。やらかし課長戦が全てのきっかけ。足らないなこれ。やったわ。ごめん、嘘ついた。タイガーキック来ないね。これてる。いてー。安いですね。残りますね。離さないです。これ逆択。逆択です。道義。あー道義。義 is 道義。Japanese say 道義。あーなるほどね。あー OK I see I see I see。 Yeah。ごめん。よし。ごめん。あれやっぱうざいね。でも絶対にジョーはしゃがみ技が弱いから前に出てくる瞬間があるんだよね。そこに遠距離 C しかない。ソリ。うわー着地のレブブロー間に合わせた。ごめんね。マジで安いな。チャット GPT。ああナイス。羽川さんこんばんは。俺動いたな今。ごめん有利だった相手。でもちょっと反撃困りそうこれは。 OK。 うわ安いな。絶対なんか暴発してるでしょそれ。
ちょっと怪しいこれ。うんち甲子園こんばんは。スライディングだそうスラッシュキック。あーやっぱそうなんだ、絶対そうっすよね。なんか絶対化けてるんだろうなと思った。いやだから本当はね、なんかそのステップ土手とかも使いたいんだけど、これ化けるんだよね、これに。あ、これに化ける。T シャツデザイン、これは丸山ゴンザレスとパンクドランカーズのコラボの T シャツですね。これ丸山ゴンザレス T です。マイステゴの 3D がほんと化けますよね。だからできないんですよ実質。無理なの。やろうと思うと暴発するからもう怖すぎなの。丸山ゴンザレス T いいでしょ。パンクドランカーズっていう僕が好きなブランドと丸山ゴンザレスのコラボでこの T シャツができたんですけど、まあ、ちょっとねサイズがこれ M サイズだからちょっとオーバーサイズで外出るときは着たいから、これはちょっと部屋着チックな感じで使ってます。サイズミスった。 L サイズとか XL とか買えばよかった。袖の長さ気になりませんか？いやーなんか結構それはそれでって感じで、普通にジャストじゃないとそわそわ。まあ好みによりけりというか、なんかその人のスタイルですよね。ファッションスタイル次第って感じですよね。コーディネートというかなんですか。あ、安いバカ。はっごめん、やってください。あ、ごめん、一確認。ソリー。食らってんのかいい。オーマイガッツ。おおすごい。飛んだら確定。飛んだら確定。知らぬ流忍術のあーすごい。まだまだうまい。まっマジかよ。あーごめん、打っちゃった届かない。オーマイガッツ。からの開幕前捨てレブケツなかなかないっすよね。なんか暴発してんじゃないかな、わかんないけど。安かった。ごめん。
あなたを見るとSPG やっはっ SPG SPG はっでや SPG はっでややっ SPG 忍び立ち Here comes a new challenger Joe versus ジョー。あれさ、レブサヨ千鳥プラスニートってまあまあ暴れてくる場合ってほとんどないんだけど、俺そこでちょい下がり男忍び出したらなんか結構相手の暴れ潰してくれたりとかしないかな。ハリーンっつって。スイハリケーンハリケーンパンえいはっハリケーンハリケーンパン危ねハリケーンパンえら横押しが足りない証拠だねこれはね。タイヤーキックええ避けてみなさいハリケーンパン必殺忍び出さないわよ影の名前ー、足らない。もう一度タイヤーキックブルシャック Wait Round 2 Get ready 置く。あ、ダメ。わあ、もったいね。避けてみなさいハリケーンアッパーはもう見切ったわよジョー。知らぬい流忍術のように Round 1 Get ready Fight 1人でかい。わあまだまだ届かねえよ。うわあ、すごい。許さないナイスランクアップ。ああ、オッケー。まあでもちょっとね、この2先は勝たないといけない。あ、これ絶対化けてるのかな。それ化けないか。やっと避けてみなさいあ、ごめん。日本初の男マイガロー。うん。 Final round Get ready Fight ごめん、打った。わ、いた。よくないなこれ。やったわよなるほど。これならどうやるじゃねえくらいな
ごめん。画廊だったら前全一どうなんだろう、わかんないけど、でも俺はちょっとやらないといけないね。ごめん、安かった。投げ抜けるな。時間が別にないっすね。わまあ使ってる人が少ないからってだけなんでやってんの。うわー、繋がってるやんそれ。そうだよ、繋がるじゃんね。わお、あ、ぶっ飛んでくる。空からタイガーが降ってくる。2発目の矢が飛んでくる。ここは最後男忍びで決めたいところなんだよな。まあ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 、トリマ画廊ってことこれ。早くスマートグリフォンで苦しんでるとこ見たい。男ハイキックありがとうございます。とりあえずなったのかな。まだ言ってもこれ簡単だからな。そんななんか達成感は別にない。でも嬉しいね。どこで見んのこれ。あ、ヤオさん100ビッツ画廊おめありがとうございます。パパゲイツァーありがとうございます。レジェンダリーワイルドはすっ飛ばすっていうのはこれ要はこのポイントに達してる人が今100人以上いないからだと思います。これどこで見んの。なんか見えないのこれ。あれ見えなくない。どこで見んのそれ。あ、ここで見んのか。だからまあもうちょっと時間が経つとここら辺が動いて、その LR 戦っていうのかな、まあスト6でいう MR 戦が始まるからまあそれまではって感じかな。そんなやっぱポイント増えやすくなってるしね。1600、ああすごいっすね。それはちゃんとやってますね。スマートグリフォンで苦しむのはちょっと苦しみたくないんだけどな。行った手前絶対苦しいじゃん。あ、そうそう、そんだけ人員がまあ結構いなかったりとかするからまあまあって感じ。僕アナログな男なんで外調プレイアナログな男なんでこれでいい。写真でいい。スクショを撮らないっていう。グリフォンでハイパー2回撮って2回転超飛とかして遊んでました。グリフォンスマートグリフォンはありだね。ありっすね。ちょっとやろうかなスマートグリフォン。
LR1800 以下は努力不足ってマジですか？でもゲームが違うからあれだけど、スト6で言ったら努力不足ですね。そう、これが男。画面直撮りだから。そうなんです。超火炎旋風庫、ハイパー、ジャックバインド入るとかいろいろ面白い。まあ、ハイパー関連は結構やり込みっすよね。面白いっすよね。男撮影ですから。だってもうスクショとかさ、もうめんどくさいじゃないですか。今配信とかもしてるし。だるいから、こっちの方が楽なんです。ちょっとスマートグリフォンやる前にトレもしてもいいですか？トレも。ジョーのコンボトライアル、男の力の置き攻めって強そうな思ったらそんなことない。いや、結構強いと思いますよ。うん。中段もあるし、下段もあるし。で、レブ版だったら、まあ、そっから、なんだっけ、コンボ飲ませるから。ヒタボさんこんばんは。スクショって比較的簡単なんすけど、なんかそれをさ、なんかめんどくさいんですよね。中元だけそうあるから、結構ね、あれは強いと思いますよ、技としては。男立ちで相手のそうこれなんだろうな。必殺技出てる。これか。じゃあそうですね、ハイパーの方が猶予があるから簡単なんですけど、ガーキャン、ジャスガからガーキャン基本的に仕込みとかが多いんじゃないですかね。技によりけりっすよね。最後が要はガード方向4方向で終わるやつだったら4方向までコマンド入れといて、そこでジャストしてボタンを押すとかですよね。どこが弱いか分からなかったら十分強ない。グリフォンが強いか弱いかっていうのはさておきですね、他のキャラが強すぎるんですよね。だから相対的に弱く見えるというか、弱いという評価だと思います。即ボタンですね。子供たちを住まうタッキーさんこんばんは。これさ、レグ技ってどうやって出すのこれ。これか。グリフォンがフリーザとかだったら周りは魔人ブー。フリーザまではいかないですね。言ったらピッコロぐらいじゃないですか。ピッコロ。もうセル編とか魔人ブー編におけるピッコロ。普通に地球人からしたら強いじゃないですか、ピッコロって。ピッコロ大魔王だったぐらいだからなんですけど、他のもう要はキャラクターたちがインフレしすぎてて、
チャオスは超えたっす。はい。天さんちょっと違うな。雑だった。空中ブローカウンター、地上ブローも入ります。レベルを出すのカウンターね。カウンターっていうかそれちなみにっていうか普通に膝やられになってるからじゃないんですかそれは入るでしょそれは入るし、普通にこのコンボ入れた方がいいでしょこれはこれか当たんねえのこれ。当たったわ。空中ブローでカウンター取ったら壁ドン。それ空中の話してますよね多分。多分そういうことっすよね。そういうことっすよね。空対空っすよね。そうっすよね。上から来るぞ、気をつけろ。天空ペケ事件ですね。確かに。これ多分さ、結構長いんだなこれ。高め広いですね。いけそうだけど。いけるよ。それだけで320超える。まあたわけてますからね。これさ、結構でも普通にこれ当たるからこれでいいですね。投げるんじゃないですか。投げます。これ270の感じ。ゲージ吐きたいんだったらでもそもそもこれ空対空で当たることがねえからそう、しょっぱいっすしょっぱいっす。これ適正とは言う。いや火力少ないっすねマジで。わかる、少ないっす。しかも8007だし、ゲージ入ってようやく5だからな。まあ打つんだったらこの5の方だよね絶対。ゲージ入ってこれさ、こっちの出した方がいいのか。9これひどいね。えこれ何これ。あ、レブ版ってこれ出せないのこれ。3413回投げれば相手は死ぬ。まあまあ投げれればねって話っすよね。まあでもそれよりかは1ゲージあるときに結構早めにその駒投げ、長飛の駒投げとか打ったりとか、ゲージをなんかどんどん回していかないとなんかちょっとダメな気がするなこれ。ゲージ長
ゲージあ、これか。これはだって派生1だからね。これで352でしょ。341おかしくない？ちょっとね待って、おかしくないね。なんでさレブコマ投げ341でさね、ゲージ1本使ってるさこのさ長飛の駒投げがさ352なのね。11しか違わないんだけど、おかしくない？これはまあ発生が1で強いのは分かるよ分かるけどさ、おかしくない？それどうなんこれ。ただでもマイナス2の技をガードした時に隠るよね。これねいいよそれでいいのかな本当に。マイナス2の技ガードで隠るよね、相手がマイナス2。そこちゃんと覚えといて、しっかりこれでこれ使うのちょっとやりすぎじゃない？でもこれ使うんですよこれ支援入ってる駒投げ嫌いこれやばくない？これちょっと2回転でやれば、ああそうっすよね、そうそれは出せるけど、やっぱワンボタンのさ恩恵をさとっさにこうやっていきたいから、投げキャラいるだけで感謝確かに調整はまあまあ難しそうですね。クソキャラになるから、まあ、あとやっぱり、ね、こういうのとかでもまあちょっとコスクダメージ取ってきたりしね。レブ版出させてほしいよね。フェイントってどうやって出すの？フェイントできないんだけど。これか。空気を抜けた音がするプスーってタイヤパンクしてますよ。プシューってねちなみに言うとだってこれ今 SPG 中だからね。これ SPG 中じゃなかったらさこれどうなんだよこれ。減らな、せめて SPG は飛ばさせてよ。320ってさ310だよこれね。10ダメージしか違わないんだよこれ。やばくない？マジこれおかしいだろ。ここもスカるしさ。なんか俺下手なんだよ空投げになっちゃう。このゲームの1回転難しいんだよな、パッドでやんのマジでむずい。ほら駒投げが出ねえんだけど。あ、出ないのか。いやそうか、そうか出ないのか。こっちやつだ、ごめん。そりゃそうだわ。これ必殺ワードボタンだったこっちは。強パンチじゃねえんだ。忘れてた、スマートなの。何を武器に戦っていけばいいんだろうな。ためらんないしねこれもね。これもためらんないし、せめてさためさせてくれてもよくない？スマートなんでためらんないのこれ。おかしいじゃん。これとこれをためられていいだろ普通に。牽制で振る技がまあでもこれとそうですね B ですね B そうですね B ですね B これはやっぱ大事ですね。男の技、とりあえず男の技、そうっすね。男技は何だろうな。男技、カモさんこんばんは。オーバーとかは結構でも男っぽいけどな。
まあでも B は男っすね多分。まあでもこれ男って言ったらちょっと違う気がするんだよな。これは女だな。いや男の技が必要なんですよ。男技ね。ちょっと待って、一通りさ、これで駒投げ、前でラリアット、でこれで行くぞ。オリンポスオーバーしたね。でコマンドオーバーも空対空、まあまあそういう位置ありますね。くちばしという暗記を使うめめしい技です。JK だから分かんなかったか。いやでも JK で画廊配信見てくれてるのは嬉しいですね。長寿症これは何これ。あ、そうレグブローってないのか。あ、これは出るんだ。あれだったら263、235だからイカロスクラッシュだね。291。レブゲージがね枯渇するからな、グリフォンはな。男の勝利はなんとなくわかる。まあ男忍び鉢みたいな技っすね、男ってやつ。それがあ、これあれか。これヘラクレススルーのさ意味がわかんないんだけど、これいるこれ。イカラスクラッシュ締め減らねえ。気合の声とダメージが釣り合ってない。やめてよそういうこと言うね。もうちょっと減ってもいいよなマジで。投げキャラかわいそすぎるこれ。怖さがねえもん。発生も遅いしさ、まあさ。これはこれ出るな。存在感もヘラクレスする。いや完全にね、マジいらないこれ。いやまあまあ一応空投げは空投げっすね、空投げっすねこれとは言えます。どれぐらいのさ距離をこれ吸うの、ちなみにそれはね。あ、ここで予約するんだ。まあでも前ジャンプしてれば大体吸うよね。技はプロレスっぽくて、まあね、そう、まあデザインはいいんですけどね。じゃんけん要素、そうっすよね。絶対作りたいよね。いやでもね、このキャラの場合であんま投げた後の状況も良くない。そうなんですよ。バクステをイカロスした男。それは男じゃないっすね。それは違うっす。全然男の定義じゃないです。それはやっぱ男っていうのは男らしくぶっ込んでいく技のことを男なんですよ。男技なんですよ。だから男忍び鉢なわけじゃないですか。だからちょっと違うんですよね。グリフォンよりホタルの駒投げの方がめっちゃ余計怖い。わかる。そうっすよね。弾持ってて勝利を回る駒投げ持ってたりする。いやほんとよね。そうでそっからコンボに行けるんだもん。何回男っていう、まあ男の配信ですからね。
男じゃねえんだよなこのキャラな。言うてもう B しかないんだもんこのキャラ。ここになんかもう集約される。で飛んだ時にガードでやりまんに向き合って、ちょっと今日はさガロー2日間できなかったからガローやらせてくださいよ。ガローやりたいんだよ。ガローが好きなの。ケビンはいろいろ男技ありそうっすけどね。マイは男っすね。ひどいなこのキャラ。マイは女だろ。いや男っす。ひどいなこのキャラ。スマートグリフォンねえな。だったらスマートテリーの方がいい。破壊力ある。いやこれは男かもしんない。いやこっから駒投げとかさ匂わせてこれは男だよ。こうなるけどね。端だったらないな。まあだいぶ男だけどねこれは。男味が溢れてるけど男イコールロマン。いやまあ近いですね。近いけどちょっと違うんだよな。男ロマンもそうなんだけど男技っていうのはちょっと狂ってるんですよ。その技そんなにそこで出すっていう。でもある程度リスクとリターン釣り合ってるよねっていう技が男技。その技そこで出すとこじゃなくねっていうやつよ。言ったらそんな出すみたいな。それが男技。これ難しいっすねこの男技の定義は。またガローやってたら分かると思う。あそれ男だねってなるみんな。分かるかな男解説。でもさ男忍びをさ男忍び鉢を散々やってきたからもうちょっと男技の定義っていうのはちょっといや分かんない。嘘だ分かってくださいよ。でもジェニーで言ったら男技はヤフーじゃない。やっぱヤフージャパン。みんなに師匠の男を見てもらいたい。いやーほんとっすよね。見てもらいたいっすね。すごい男だ。先駆け白井塾。だそうね。だ各キャラの男技を解説していくといやだって課金してないもん。400じゃ無理。ロックだったらもう男技はやっぱりあれじゃない？レブハートエッジ。これは結構男だと思うよ。これは単純に強いんだけどこれは結構男だと思う。でもちょっと違うな。男技ね。男技ここら辺はちょっと男技かもしんない。これだってカウンターしたら結構痛いでしょ。カウンターより7でしょ。7だけどなんもねえなこれ。これぐらいだな。近かったら当たらね。ハートエッジハイパー結構取りやすい。はいはいはい。
ランシンク。いやー、男のランシンク。男技の定義って結構むずいんすよね。そのね、真空投げってもうそこで結構完結しちゃいがちじゃないですか、言ったら。でなおかつゲージも使うじゃん。まあその、真空投げからまあなんかいろいろコンボとか来てるんだったら。で、男技の定義っていうのは、まずゲージを使わないんですよ。ゲージを使わないかつ、それがカウンターヒットとかした時にめっちゃ美味しいよねっていうやつが男技なんですよね。めめしく安定取らずリターン高いこと。まあ言ったらそうなんだけど、あとだからそこにちょっとそのクレイジーさが必要なんですよ。わかります？言ってること。そう、安定を取らずリターン高いっていうのはまあまさにそうなんですけど、クレイジーさが必要なので、かつなんだろう、そこでそれ出すっていう、やっぱこのクレイジーさ。分かった？分かりました？確かに男語りしてる。でもまあこれは結構男かも。感覚で分からんでもないでしょ。そう感覚の話だから概念なんですよ。はい、概念。男っていうのは概念なの。男技っていうのは宇宙みたいなもんよね。まあこれ結構ロックの男技だと思うんで、なかなかこんなの打ってこないじゃん。そう在衛権の人は男。そうゲシュタルト崩壊、宇宙に出したらもう終わり。そう在衛権ってこうさ、もうちょっと怖さがあるじゃん。それが男技なのよ、言ったら。だからこういうのもやっぱ一個男技だよね。こう走ってきていきなり下段を振ってくるっていうさ、これ別にハートエッジを振るわけでもなくて、もう普通のこのレイジランからの下段、これはまあ割と男だと思います。うんこ味のカレーかカレー味のうんこどっち取るかで議論するし、今更確かにそれはそうかも。久しぶりに聞きました。これは多分ロックの男技認定してもいいんじゃないかな。置き技は女。置き技はまあ女っていう定義は特にないですね。置き技は置き技ですね。はい。それはもう普通の格闘ゲームなんで。じゃあテリーの男技ってなんだろうなっていう。テリーの男技っつったらでもやっぱりこれバーンナックルじゃないって俺は思う。もうすごいじゃんこれ。リターンが。ゲイザーはただのぶっ放しです。それは男じゃない。これ強いと思う。男はだ、これは。これは男っすね。うん、まあこれかな。男はこれかな。ガードするとブレーキングできないなら男にはなれない。クラック、クラックもまあ男っすけどね。でもどっちかっていうと怖さがあるのはさ、やっぱ横にこの突っ込んでくるこっちの方が怖くないかなっていうことなんですよね。どうだろうね。これはもうそのブレーキングとかじゃなくて弱だからね。弱のこう先端当てとかをもう無理やりねじ込んでくるタイプの、これ男っすね多分。マイナス2とかになるやつ。これこういうの。強チャージ連発か。まあ確かにこれぐらいの距離で強チャージは結構男かも。もうなんかもうこういうよくわかんない本当にっていう、これは男かもしれない。もうひたすらこれってちょっともう相手にバレるまで。これ男っすね多分。どこいるか犬これ男だね。これは男かもしれないでしょ。これ男でしょ多分。だってこれガードでプラス2なんだよ。で割られないからこれでもうひたすらこれこの間が割られるけどね。コパンからのこの強チャージは割られるけど、でもやっぱり怖いじゃん相手からしたら。でそこにこれを混ぜていくとかもあるから、
カウンターすると強パンチ入る。男っすね。じゃあこれ男だ。これ男認定です。でロックはなんかランからの下段が男で、テリーは強チャージコパ、このずうずうしい連携が男で、たまにこれで暴れ潰し、これ男っす。これ男技ですね。これ男連携っていう感じかな、これは。ボックスリーパー、まあボックスむずいな。ボックスはむずいんだよな。ボックス男、まあでも怖さはこれあるよね。男技だよね、これね。ガードでプラス3突進技。でこれにこうさ、こういうのが出てこうこれ男技だよね、これね。と思うよ、これは。これ男っすね。これは男だと思う。嫌じゃん、こんなんされたら。もう嫌じゃん。絶対嫌な気持ちになるじゃん、こんなの。これは結構男だと思う。もうこれで移動してもいいぐらい。なんならもうステップとか禁止で、もうこれで移動する。常にこれで移動する。でたまに出す。これカウンターヒットしたら相当でかいし、これ男っすね。久保さんより狂ってなくて安心。これ男かな。だから僕だって真面目に言ってるから、狂ってないから俺は。真面目に話してるんで、これ男っすね。まあこれもまあ男は男だけどね。言ったらでもこの技も結構まあまあ男なんだよな。これレンガでガードプラス3だからね。一番見ないのはボックスリーパー。でも確かに僕ボックスと対戦経験ってあんまないっすね、マジで。ない。プリチャの男技はもう結構分かってんだよな俺。もうこれでしょ。もうひたすらもうなんかもうこういう風にやってくると見せかけて、もうすぐこれ。もうこんなんばっかり。これはまあ男じゃない？怖くない？こんなの。まあ今単体でこれだけ見たらそんなことないっていう火力はあるけど、なんでやろう。まあなんか見た目が悪いんじゃないですか。野球部だからダサいじゃないですか、ボックスって。だからこのキャラ使おうと思わねえもん。ダサすぎる。なんか坊主だから、野球部だからみんな使いたくないんだと思う。やっぱりさ、野球部員、坊主の野球部員よりもやっぱサッカー部の方がさモテるじゃん、どっちかっつったら。多分だからそういうことだと思う、これは。ドンファンは男技認定。ドンファンか。リスクが男じゃなくない？いや別にそこはねいいんすよ。部員が増えるようにお祈りしとけよまあカインはとか、そもそもカインを使ってる時点で男にはなれねえから、こいつには男技はねえ。ダメ。カインは女子供が使うやつだから、これダメ。これ男じゃない。そもそも選んでる時点で男にはなれない。納得しましたわいや僕そうですねベータはボックス使ってましたね。マルコはなんだろうね、男。強支援、間違いないね。これは男だと思う。これ強か。これ上で当たったりとかすんだよな。これ怖さあるな。マイナス2だしね。まあこれフェイントもあるし、まあこれ強いと思う。リスクが少ない。見た目が男衆。画廊伝説過激派原理主義配信。いや過激派じゃないっすよ別に。全然普通のことしか言ってない。確かにこれは男技だね。ドッセイチェスト、これひどいね。
でもこれ結構さ、普通にこれガードでマイナスプラマイ0になるってやっぱ強いよね。これマイナス1当て身もありますね。これだっけ。みんな配信しようとか意味不明なこと言ってた男が何か言ってる。いやいや、みんな配信した方がいいでしょ。意味不明じゃないじゃん、全然。どこが意味不明なんすか。説明してくださいよ。絶対配信が増えた方がいいじゃないですか。やってる人おるんやーっつって、俺もやってみようかなーってなるでしょ。ジェニーの男技認定はちょっとどうだろうな。ジェニーか。でもやっぱジェニーはヤフージャパンじゃない、どっちかっつったら。Google でもなくてやっぱヤフージャパンだと思う。これはやっぱり強いよ。突然ぶっ込まれたら嫌だもんこれ。まあコンボにもいけるし、まあブレーキングできたりとかするし、突進技だし、怖さはあるよね。これは結構男だと思うよ。これはもう分かりやすいね。分かりやすい。で、ガトーね。クレイジーさが微妙。嘘だちょっと待って。もう一回考えるか。まあそう、クレイジーさの、まあ、部分で言ったら、まあ言ったらこの Yahoo! Japan っていうのは、まあ普通に使うもんだからね。DNF、鉄拳8配信する同説2とか3の200人いたとして見に行く。いや、でもなんか目にはつくんじゃない多分。わかんないけど。でもそれって、まあ、全然やらないよりはやった方がいいでしょだって。絶対。だって0かその2とか3が200だったらさ、0と200だったら全然見栄えが違うじゃないですか。普通に考えて。でしょね、数字の面だけで言ったらそうじゃない。だってそれで同説が言ってる言ってないって、なんかそのストリーマーとかそういうやつがやってるかやってないかのだけの差だから、それは。だからそれはちょっと違う。お兄さんなので男になれない。ジェニー、インフォシーク、懐かしい。ウェブガルフブレーキングで、まあ確かにね。これもまあそれはそうかも。まあ強い。まあ有利取れちゃうから。でもこれ有利取れちゃうんだよな。有利取れちゃうのってもうただに強い技だもんな。違うんだよな。男っていうのはやっぱマイナス1とか2なんですよね。これ怖いかも。ガルフブレーキングってなんだっけ。これか。違うな。ガルフって何。これちょっと怖いかも。これ怖いかも。ヘロ打ち切りか男。まあこれちょっと男チックっすね。どっちかっつったらマイナス2で確定なくて、なんかやられて怖い技だよね。普通にこの初見の相手マッチングして、ランクまでマッチングして、この技連発されたらめっちゃ怖いなってやつ。これなんかはまあ難しいな。クレイジーさで言ったらヘローだけどな。ショーもこれ強いね。ショーもブレーキングいけるんだこの技って。だから何って感じだけどねこれ。ちょっと男ではないなこれ。ちょっと難しいこれ。やっぱショーでもいける。エルフォルテみたいなことをし始めたまあでもエルフォルテも言ったら男っすからねあれ。まあ普通にマイナスだからこれもやる意味はないんだけど、まあでもこれはちょっとなんか面白い。今知ったエルフォルテって男、まあ男っていうかちょっとまあなんか会話ができない人ですね。ヘイトスピーチやめて泣いちゃう
やべえヘイトスピーチしちゃったわだまあそういう考え、ブレーキングできるって考えたらガルフブレーキング D とかやれないっすね。この後何も行動できないです。それはこっちにしないとダメですよね。ゲージを支払わないとできない。まあちょっとむずいね、ジェニーは。ガトーとかはもうなんか言ったら別になんか全部強いからな。男とかねえんだよな別に。ケビンだね、ケビン。ガトーもまあ基本的にまあその女子供が使う系ですね。泣いちゃった。ケビンは歩幅でもリターン取れないからな。まあ男これじゃない多分。こっちだって一体どっちなんだろうな。まあ、100カウントしみたいな。まあこれ今日でこれ強いじゃん。多分これ怖いと思うよ。こっちだこっちだあっちだどっちだ。正面だったり裏だったりどっちやねんってなるっていう、これ結構男だと思うけどね。これ男技かな。普通にこれとか強い技だからガナッチの雰囲気します。ホタル北斗丸はこれは女子供が使うキャラクターだからこれは全然男味はない、なんならだって全部強いから。そう裏剣強いっすよねあれね。で舞はだから男忍び町でしょ。やっぱこれ強いじゃん。これは強いですよ。これ強いと思う。これ当て方次第では結構さあれなんじゃないのって思ったわこれ。しゃがみ小パンチとかさあ隠るわごめんな。隠ったら何だったらこういう裏切りもあるよ。あとそう気になったのが下がれないか。ちょっと待たないとねこれ。むずいなこれ。有利取って無理だね。ワイパになんねえわ。むずいむずい。これはむずいわ。でもこれ男っすね。これ男技。まあでもビリーも基本的に女子供が使うキャラクターなんで男技はないっすね。ドンファンはどうだろうな。ドンファンまあここら辺とか結構男だと思うけどね。うざいと思うんだよ。そんなにその技打つっていう。もうこれで移動してもいいぐらいだよね。絶対怖いじゃんこんなのされたら。何この人っていう。空中竜巻ブレーキング空中竜巻。どれだっけ。空中竜巻これか。これってでもさ空中竜巻これか。ちょっと男味はあるっすねこれ。男味はちょっと感じる。
たまにカッファン出てくるんだよ男。え本当に？えラウンド取るとキムカッファン出てくるのこれ？そう初めて知ったんだけど。ガナッチ甘いってこれだけ。あそうなんだ、知らなかった。そうなんですね。ガナッチ男技なんかあるかな。声は聞こえるはず。あ初めて知った。ラウンドが奇数の時そうガロスペの昔のなんか特殊演出やん。A にジャンプし、まあ男は男っすね、確かに。まあ男は男。これ男かもしれない。サウスタウン来てるってこと？条件は分かりません。でも初めて知った。まあ男だけどね、技ではないんだよな。逆立ちが飛んだら熱い。これ逆立ちそうちょっとなんかありそうよねこれ。まあ、これで歩いてくるのもちょっと怖いけどね。何をしでかすか分かんないから。結構これは男逆立ちだと思うよこれ。男立ちだねこれが本当の。多分これが本当の男立ちの可能性はある。逆立ち前ステージ欲しいね、確かに。ないんすよね。制限時間なく。いやこれナイスっぽいっすねこれね。だからまあ立ち回りの中で要はこの多分漏れたかも。青さんがいきなり逆立ちで何してるか分からなくて男かもしれないまあ男っすね。だからこれ普通だったら昇竜の泳ぎか落下するかしないか。まあこれは男の可能性あるね。これ男かもね、確かに。浮いてる、常にフロート、ヨガフロートだから。まあなんだろうな、男的な立ち回りで言うとなんだろう、いや普通にこう立ち回んない感じ。ガナチこうやってやんない感じ。大体その移動とか立ち回りでもこう浮いてるか逆立ちしてるかどっちか。これ怖いじゃんこれ、こんなのねえ。ずっと泳いでもいいかもしれないずっと泳いじゃうどうこれ、ずっと泳いじゃうっていうの。ゲイザーの餌食それやめておきましょう。じゃあ攻撃判定ありますよ。まあちょっとこういうトリッキーな動きよね。これ男っすね。まあ男は男っすね。でもガナチってやっぱちょっと特殊な技がいっぱいあるから難しいな。エアスイムで近づいてブローカウンターすると一応これでも浮くの？こっからさらに浮くんだ。バイーンって。でも中段、まあ中段は中段で、エアスイムって中段じゃないの？冗談だよね。確か浮く。ちょっとやってみるか。やってみようと思ったけど結構むずいんだけどこれ。
あ、なんか浮き絵でも思ったほどって感じだなこれ。なんかそんな浮かないなこれ。エアスイムブロー怖くない？まあ怖いは怖いですけど、でもそれ言ったら男忍びもブローかくりますからね。まあカウンターにはなんないけど、普通の浮きだねこれ。あ、そういうことかな、そういうことか。エアスイムカウンターはちょっとちょっと今泳いでるの待ってくれ。あ、そういう感じなんだ。壁バウンドなんだ。しかも壁バウンドすると一生こっちに泳ぎ続けるんだけど。なんこれ、これテイクエアスイムっていうちょっとよくわかんないやつ。もうあっち行っちゃうっていう、泳ぎ切る。これもまあこうなのか。まあ男は男かもしれないこれ。まあここら辺で浮いといてエアスイム出すか出さないかみたいなさ、こう読み合いもいいんじゃない？後ろ下がるのもいいし、まあ下に降りるのもいいし、で前出てきたらエアスイム。これ結構うざいと思う。これちょっと男だね。エアスイム、要はまあこれだね。浮くのが男浮き。この速さがいいよね。スッて。これ結構男だね。でこれじれた相手が前に来たとこにエアスイムをぶち当てるみたいな。これちょっと男だと思う。怖いねこれ。こっからだってリターンなんかあるでしょ。よくわかんないけどねえのかな。なさそうだな。なんかねえな。これぐらいしかないんだけど。ほんとこれしかないの？ないね。難しいね。ちょっとリターンの面で言うとエアスイム。大阪さん、大地 FM ます。こんばんは。ありがとうございます。これか。本当だ。踏めた。消費入ったら入んなさそうだったんですね。これレブ入んないの？そこまでいかねえんだ。B とかないんだ。ダメなんだ。ロナウドの男技はやっぱり、でもこれはロナウドは男技結構ありそうだけどな。ね、これ結構強いよね。これこれ結構使う人少ないんだけど、これ結構強いんだよね。こういう連携とかも超強いんだよね、これね。これ8取れるから。男ムーブでいいゲームにしよう。これが超強い。どいてくれ確かにセールで押しのける。これは本当単純にいい連携なんだけど、これ結構男だと思う。アイムノットボーイ。そう、つまり誰だってボーイを捨てる時が来る。
そういうことよ。これは結構ガチめの連携だね。男っていうよりかは。プラスマイナス11。プラス6。プラス4。これ多分強いよね。プラス5。まあこれは結構男なんじゃないかな。まあでもね、結構ね、やっぱスライディングとかも男味あるんだよな、言ったら。男スライディング。まあちょっとガイ使いっぽくなっちゃうんだけどさ、こういうのとかさ。まあでもやられたら怖いよね。警戒するよねっていう技ではある。まああんまりリターンはないんだけど。マイナス7。そう早掛け。やっぱあれあるとさ、ちょっとやっぱ警戒するっていうか嫌っすよね。まあこれが男かどうかって言ったらちょっと男ではないんだけど、ロナウドは結構なんか技巧派のキャラだからな、あんま男がないかもしれない。まあアンディはもうさ、もう分かりやすいじゃん。残影剣よね。残影剣が男技だと思う。これはもうこれで追っかけてくるっていうか、これ男だよね。でもリターンがあるかどうかさよく分かんないけどね、この技。この技ってカウンターするとさ、小カウンターするとどうなんの？プラス6。うわー微妙。そう5連ぐらいやってましたね。そう恐ろしいよねマジ。残影剣から昇竜弾を男の中の男ガードさせてね、マイナスだから。これ男っすね、どっちかっすか。で、剣の男技ってなんかあるか？剣の男技ってやっぱ恐竜尾ぐらいしかないんじゃない？どう？劉備脚じゃない？やっぱり普通に強いけどさ、まあこれかな。これ男だよね。まあ、男っていうか単純に強い技なんだけど、これなんかあんまりさ、画廊の剣使ってる人とマッチングするときさ、あんまこういうさ横着こいた恐竜尾とかやってこないんだよね。わかんないけどあんまやってくるイメージないな。スト6とかめっちゃ多かったけど、こんなのなんかやんないっすよね。なんかね、わかんないけどスト6めっちゃ多いじゃないですか、こんなの。こういうなんかゴリゴリプレイあんまやんないんだよね。まあそう小ジャンプっていうさ手段があるからまあ使わないのかもしんないけど、陣雷バカ多い多いっすね。まあこれは男かな、とりあえず。そう狂ったように言ってくるよね。そうよね。でもあんまりね、画廊の剣使いはねあんま打たないんだよな。プライチなのにな。ジョーの男技ってなんだろうな。あ、まあでもつま先とかなのか結局。ちょっとアドン味があるよね。アドンっぽいジャガーキックだからこれ。
ああ、京つま先も強いかも。プリチャと同じ系譜だね、やっぱり。タイガーキック、ブレイキングガード、タイガーキック弱。これただのパなしじゃないですか、これ。男技の一応前提として、ガードされても反撃確定になっちゃダメなんですよ。それは男っていうよりかただのパなしになっちゃうんですね。理にかなってないし、表ガードにプライチ、ああそうか。ああこれ強いかも。これそうだ、これ男っすね。これ男だね。まあ言ったらこれも恐竜美みたいなもんだよね。これは男だと思うわ。ただやっぱそのカウンターヒットした時にどうかって話だよね。6か。6って結構微妙じゃない？だってこの距離の6ってさねえんじゃねえの？ほら、まあ、強いは強いですね。でもこう考えるとさ、男忍び鉢めっちゃ強くない？だってカウンターヒットしたらさ6フレのさ近距離強パン入るんだよ。これ入んねえぜこれ。恐竜部プラス離れすぎからあんま意味ない。あ、そういうことね。なるほどっすね。これだったらこれ強いね。でもねプラス1で投げ回りだし超密着だし、基本だからパナされる以外はまあ割られないじゃん。京つま先は結構まあリターンはあんまないけどいい技かも。男忍びマジ強いっすよね。いやそうなんですよ。だから男忍びこうやって検証してみるとめっちゃ強い技だなっていうのを今再認識した。まあ一応これはまあリターンは出せるけどね。テリーの強クラックなんでマイナス2？言われてみると確かにね。プラス1とかでもいいよね。こっちの方がだって強クラックよりよっぽど早いよね。これ強いかも。まあ確認もいけて、男忍びヒット速度は超火炎旋風に近いガロスペの強クラックくらいにしてくれてもいい。ガロスペの強クラックってどういう性能なんだろうな。まあもうリターンを出せるよな。やっぱ強いよなこの子な。これさプラス5か。プラ4プラ4 6だから相打ちになるのか。まあこっちだね。なるほどね。なるほど。まあ結論やっぱり男忍び鉢は強いってことが分かった。いろんなキャラクターの男技をまあいろいろ調べてみたけど、やっぱりねちょっと違うなって思ったですね。他のキャラの男技とは一線を画すうざさとリターンの高さがやっぱあるなっていうのを再認識したかな。これ強いと思う真面目に。ほぼ真横に飛んで密着だと2発当たる。2発当たった後一撃でピオに確定ガロスペがもうちょっとさゲーム性が違いすぎるからさ
やばいでしょ。しかもこのゲームピオリねえし。これさガードさせてさ、こんなさガーキャン仕込んでさ、こういう思いをさせたらさ、結構マイナス2の状況からさガードしてさ走って投げてきたりとかするじゃん。あえてそこでこう飛んじゃうってのもあるよ。ピュッてね、ピュッてピュッて飛んで投げをすかしてやるみたいなさ、それクソ2択もできるよね。あ、それちょっと今度やってみよう。これを見せた後に前捨てでマイナス2から前捨てで投げに来たりとか、要はこっちのガーキャン待ちでさ、そこにこう投げをすかしてジャンプ C とかしゃがみ C から当てると半分減りますRTA の世界記録はまだ更新されてないんですか？大丈夫ですか？あとあれだわ、されてない。全員一やん。これこれだね。ちょっと裏がいいなこれ。これ当たんないんだよねこれね。いや俺はちょっとやめときますわ。これいつものレシピだと当たんないのよこれ。これ結構問題だよ。まあこうなるのか。これ結構問題だよ。当たんないでしょ。当たるわ。あ、これだね。これだわ。あ、これだね。これで妥協だね。とりあえずもうちょっとありそうだけど、でもこれで拾う前提だよね絶対。花嵐でこの後が違うのかも。やめてそれ。うざいな。あ、そういう当たり方もあるのか。なんかありそうだね。花嵐じゃないよ。ちょっとむずいか。花嵐じゃない。結構むずいぞ。結構むずいな。いや、なんだかんだやっぱ花嵐なのかも普通に。で、この後まあなんだかんだこれなんだろうな多分な。これさ反対側に行くのやばいな。あ、待って、これさ出し切ったらどうなの。あ、無理ね。あ、なんかありそう。いや、ないなないな。まあそんな感じで今日は終わろうかなと思います。
とりあえず画廊達成したんで、まあ明日からまた、まあマイでランクやってもいいし、他キャラ、サブキャラやってもいいし、まあ赤狼もやりつつで、まあちょっと練習していきます。はい、お疲れ様でした。では、また明日。おやすみなさい。おつにゃんでした。あだすあだす。お疲れでした。